はい、こんにちは、ビッグボーイです。メトロエクソダス、またやっていきます。現在の目的は、ダムに向かう、なんだけど、アリョーシャが捕らえられたっていうから、ずっと助けるためにいろんなところを通ってきたんだけど、アリョーシャはアリョーシャでうまいこと脱出できたみたいで、先にダムに行っちゃったから、あと追いかけることにしよう。で、武器の方は今のところボウガンが思いのほか万能だから、特にいじってはいない。ステルスにも使えるし、万能武器だ。で、パイオニアならまだしも、パイレーツは結構好戦的らしいから、なるべく見つからないように、殺傷もしないように行けとアドバイスされた。どっから進もうかな。こっちでいいか。ボートが必要になるんだけど、ダムに行くには。死体が乗っかってる。ジップラインじゃないといけないな。なんかこういうところに限って、なんかいいものがあったりする気がする。お、日記、風化した伝言。なんかこの地域やたら日記が、ああ、ボウガンか。寝てきた方が良かったかな。一回戻って夜にしようかな。だいたい朝行動して、朝行動でステルスやろうとしていい目に遭ったことがないしな。この死体何もなかった。夜にしてこよう。近いな。ああ、いかにもパイレーツがいそうな。拠点にお布団がないのがショック。アッピルマ突撃しかできないな。とりあえず渡ることはできるな。あ、違う。全然敵が見えないけど。ボートが必要だ。アルチョムが泳げればいいんだけどね。の。なんだ？上にいる。いやー、明るいんだよな今。ヘビ。いやー、明るいな。最近ドンパチご無沙汰だったから、たまにはドンパチやろうかな。可能な限りステルスだけはやっちゃって、どうせ相手はパイレーツだし。3人か。あ、こっち来ちゃう。いや、やっちゃおう。バレた。ボウガン強え。そっちもか。ボウガン強え。あれもか。もうちょいこっち来い。今真上にいる2人は何でもいい。よし。
とみんな少しずつこっちに来ないかな。あ、どっから狙ってる。ちょっとここの上の2人やっちゃうか。みんな、やつはあそこだ。よいしょ。どうも。降伏してくれりゃそれはそれでいいんだけど。あれ、もう一人どこ行った。あれ、逃げた本当に。まあ、いや、こっからやれる敵はボウガンで。よし。ハートはどこだ？あ、いた。逃げてる。逃げてるけど、まだ交戦しそうなやつもいるんだよな。パイレーツもね、いろんな性格のやつがいるから。ロビンフット。ちょっとずつ進むか。ポーガン燃費いいから、そんな残弾数とか気にしなくていいな。なんかねっかな。うわ、え、これ料理これ使って、うわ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 、え、なにこれ、動いてるんだけど、揺れてるだけか。なんかもっと敵いるもんかと思ってたけど、すっからかんだな。入って。ん？あれか？どこ？見えない。あ、いた。結構奥だな。どんどん詰めるか。いて。え。え、何今の。あ、まだいるな、こっち。ペイ。どんどん退却してくが。で、トイレにアコーディオン。いた。あ。顔出せ。うん、めっちゃ動くな。ほい。つらかってる？追いかけるぞ。いるな。なんとしてもボートを。そい。なんだこれ、どこに当てても一発か、このボウガン。まぶしい。よし。
進めて、今アイテム収集のことは考えない。あ、いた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 。こっちにはね、スナイパーまがいな武器もあるんだが、とっとっと、レッドドットが見えない、逆光で。精度が悪い。やっぱボウガンだな。ちょ待って。あ、降伏した。よろしい。うん、どっかで夜にできればよかったな。あ、めっちゃ装飾されてる。レポートはいただくとしよう。ボート。ボートどこだ？見えたって言ってたけど。まあ、あんま珍しいアイテムはないか。お、このレバーは。そこが開いて、で、ボートが、どっかこの辺にあるはず。あった。か、他には特にないか。よーし。ボート乗るの久々だ。あとはシュリンプとかが襲ってこなければなおいい。もうあとこのまんま一直線でダム行けばいいんじゃないか。何事もなければ。わわわわ。え、これ。え、これ以上ボートじゃ、進めないよな。まあ、こちら側には渡れたし、あ、秒でボートが終わった。OK。ダムへの道に行ってなければ。ツリーハウスか？なんかアイテムは。立て付け悪そう。ん？あ、シュリンプだっけあれ。なんか、あれ？シュリンプってあんなんだったっけか。いるな。この目の前の建物、なんも敵いる気配はしないけど、結構でかいよ。これお、ジップラインがあった。死体がある。
あ、なんかついてるな、これ。後で確認。とりあえず降りて、これは足首を痛める。いて、いや、ヘビ、ヘビがいるから湿地は嫌だ。しかもこれマスク必要か。わ、出た、うねうね。うねうねは嫌いなんだよ。どっか近道でもあるといいんだけど。あ、電源。電気がそもそも来てない。発電機を探す。発電機というか生態検知してんな。うねうねは嫌だ。フィルター大丈夫かな。これもっと下に行かないとないんじゃないか、発電機。うん、これも動いてないしな。発電機、外かな？外側にありそう。ケーブルがどこに続いてる、これ。ちょっと外出るか。あ、ここら一帯汚染か、全部。おお、あれ、こいつはボウガン一発じゃないだと。ちょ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 ん、誰？アドミラル。上の方にいる。どっか上に行ける道なんてないが、ここ開かねえ。発電機上の方にあるなら動かしてほしいんだが。いやいやいや、モンスターだらけだ。そう言われてもだな。助けてくれてもいいじゃん、上の方にいるなら。くそ。発電機。さっきの開かなかったドアは、開いてて、て、ここか。行って医療キット作んないと。オッケー、フィルターも作った。やめてやめてやめて。これはよし、発電機探そう。いて、ちょっとホッシュリンプ多いけど、なるべく、あ、これだ。これを、あー、待てよ、燃料がないんじゃないか。あ、セーフ。よし、で、中に
中に戻りたい。もう殴られるのは嫌だ。よし、先にブレーカー入れよう。うん、フィルターはまだ作れる分だけ物資はあるんだけど、やめてくれ。いて、うん、とりあえずオン。おし、で向こうのリフトに乗ってみよう。これをガシャコン。何者がいるのこの上に。ここもフィルターいらんか。すいません、絶対住んでるよね。キック。え？どうノックすることすらできなくなったか。先生がおっしゃった通り、礼儀知らずは悪党や獣と同類だな。どうも。待てよ。お前は仲間じゃないな。なら悪党か。そうは見えない。だが悪党に常識は通じない。毎日毎日あの手この手で。そうだな、セーニャ。アドミラルはいつでも正しいです。え？オベンチャラを言う必要はない。何の話だったか。そうだ、悪党だな。お前が来たということは、腰抜けの虫けらどもと海賊気取りのバカどもは全員死んだということだな。答える必要はない。俺が正しいことをみんなが知ってる。それにいい厄介払いというものだ。彼をもてなしてやるのはどうでしょう、アドミラル。悪党とはいえ客人には違いありませんからね。なんか関わっては。席につけ悪党。茶でも飲むとしよう。え？お前が味わったこともない風味のはずだ。ああ俺が直々に収穫して乾燥して煎じた茶だから。あ、関わらない方がいい気がしてきた。たたずどもの手助けなど期待できない。まあ飯をあまり食わない点は助かっているなあ。みんな最後だ。はい、みんな最善を尽くしています、アドミラル。いやかましい、黙っていろ。盛りのついたアクアより大騒ぎしょって、客人にも失礼だろ。見ろ、何も言えずにいる。奴らのことは気にするな。階段を始めよう。いい茶だ。好き嫌いの激しい地べたを這いずるネズミには分からん味だな。放射線、放射線だと。何が放射線だ。俺たちを見ろ。喋った鳥。そのものじゃないか。来てくれて感謝するぞ。俺の仲間の喜びを見ただろ。もうろくに話し相手もいないからな。俺たちは忘れ去られた存在なんだ。ローマンさえ俺たちを忘れた。ローマン、基地を一緒に作った仲間だったはずなのに、他の奴らはみんな覚えているぞ。そうだろう。そうです、仲間でした。私も覚えています。俺たちもみんな覚えております。そうとも、お前らは覚えてる。だが、あの野郎は忘れちまったんだ。そして煙を喰らえ。地べたを這いずるネズミどももな。俺たちが命がけで守ってやっていることも忘れやがって。最初はみんな意気揚々としていた。悪党を皆殺しにして。パイオニアは腰抜けだ。先生は間違ってる。攻撃は俺たちの方がうまいなんて叫んでな。そうだろう、お前ら。
ええ、そうですとも。やつらは喉が痛むほど叫んでいました。ええ、私たちが撃った悪党どもより大声で叫んでいました。ほらな、仲間たちは覚えているぞ。万一覚えていなくてもパイオニアの名前を叫んで罵りたいならいつでも奴らを頼ればいいんだ。だが状況が悪化してアクアが何百匹も束になって襲ってくるようになるとあいつらは態度をコロッと変えた。うわ、放射線だ。いや、危険だ。先生が逃げろって言ったのを女から聞いたんです。だのと泣き言を抜かした。確かにアクアとの戦いは悪党どもを野ざらしにするほど楽しくはない。始末した悪党からは戦利品を手に入れられるがミュータントは取る価値のあるものなんか持っていない。だから奴らが渓谷全体を食いつくそうが、それがどうした。奴らは薄汚いネズミに過ぎない。今さら先生の言うことを聞いたところでもう遅い。ネズミどもは誰の言うことも聞かない。先生だろうが女だろうがそんなものを持ち出すのは自分たちが落ちてついてることの言い訳でしかない。お、そして奴らは去った。臆病者どもめ。パイオニアでもあんな卑怯者どもより気骨があるぞ。奴らはリュドミラについてダムに向かった。トンネルを通って貯水池沿いに進んでいった。トンネルどこかに着いたのかどうか見当もつかない。だが、あいつらは放射線を恐れてなかった。それは確かだ。が、あの腰抜けどもの中で気概があるやつは、もうオルガだけだな。あいつはここにもよく来てくれた。それで、いつも会議の臆病者どもを言いまかしていた。何がよく来てくれただ。あんたが彼女のところに行ってたんだろ。そうとも俺だ。俺が背骨を痛めさえしなけりゃ、オルガと一緒にこの渓谷を震撼させていたはずなんだ。だがもうこんな体の男には何もできない。あんな女はどうでもいいです。船に乗った女は不運な目に遭うでしょう。それに私たちはあなたについてきたのです。そうだ、俺の仲間たちはここに残った。残ってもらうためにだいぶ説得する必要はあったかな。お前たちさえ昔馴染みの俺を見捨てようとしていたんだろう。そうだろう。お屍ですが。そんな、アドミラル、俺たちがそんなことするわけありませんよ。この新顔にも言って北沢にしているからな。だがお前たちの考えなどお見通しだ。俺を見捨てようとしていたこともな。あの日俺がとびっきりこい茶を入れてなかったらそうしていただろうな。疑う余地もない。おい、ギターを壊すなよ。わかりました、気をつけます。よく覚えておけよ、こいつは楽器なんだ。はい、楽器です。お前、今日はどうしちまったんだ。そんなにデッキのモップ掛けをやりたいか。すみません、アドミラル。謝る暇があるならもっと精進しろ。ギターを落とすばかりじゃなくて何か弾いたらどうだ。シャンティあたりがいいな。はい、アドミラル。じゃあシャンティ行きます。はい、守る。ネズミだ、ネズミだ。私が弾きましょう。さっきから思ってたんだがタバコを吸わない
か？なあ、スオこいつはいい。きつくて俺好みだ。この茶は煎じるだけじゃなく、タバコにするにも最高だな。その上、あらゆる病を治して、結婚生活の問題も解消できるぞ。この香りは好き嫌いが分かれるが、俺は大好きだ。俺の仲間の問題もなくなるぞ。もう問題もなく。だが、この茶はうまい。眠くなってきた。悪党よ。ここに残ってくれ。俺たちと一緒に。ここでの生活は楽しいぞ。好きなだけ話して、食って飲んで。明日、お前の寝床も見つけてやる。本当に？その間。5時。あ、寝ちゃった。割と茶番な会話だったけど。なんかトロフィーがもらえた。いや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 、めっちゃかわいそうな気がめっちゃかわいそうな気がするけど、この人。オッケー、ここからジップラインがつながってて、ジップラインがつながってて、ダムへと続くトンネルにたどり着けると。オッケー、寝やがったよ。よし、マジで茶番だったけど、じゃあ今回この辺にしようか。じゃあ、あとはこの辺につながってるジップラインを使ってトンネルへ行くと。じゃあ今回こんなところで。はい、ご視聴ありがとうございました。